せーのでアウンラジオって言いましょう。そこはあのエコーするんで。わかりました。いきますよ。せーの、アウンラジオ。ラグがありますからね、うん、忘れてました。さあということで、はい、メガルさん、はいはいはい、メガルさんとのこのアウンコンビ結成時から僕は一人言い続けてきました。何をでしょう。ラジオがやりたいと言ってましたね。ラジオですよ。ワクワクしてますね。ワクワクしてます。ただただちょっと聞いてください。はい。僕たちのラジオは普通のラジオではないと。ほう。ゲーム実況枠っていうのをつけようかなと。なるほどなるほど。なんでまあ皆さんのお便りも読みつつ、ちゃんと僕たちはゲーム実況者なのでゲームもしようと、はい、いいですね。一石二鳥のアウンラジオとなっております。はい。では今回は早速なんですが、はいはいはい、ツイッターの方で、まあ、第1回なんで何も準備してなかったということで、ツイッターの方で、今年楽しかったこと、そうですね、を募集しまして、ちょっと考えた、まあ、30分前ぐらいにですね。そうですね、募集しまして今たくさんいただいているので、まあ、それを読みながら、はい、まあ、僕たちもこの2015年楽しかったこととか振り返ろうかなと思います。はい、やっていきましょう。では、すごい量もらってるな。何ですかね。まあもうラブさんが気になったものを拾っていきましょう。おって思ったもの、いいですね。はい、じゃあちょっとどんどん見ていきますよ。はい。あ、台湾行った。台湾、あー、国外。国外。今年どっか行きました？その日本以外でってことですか？いや、日本でもいいですよ。日本だったらやっぱ東京ですよ。あ、奇遇ですね。東京行きました、僕も。お、マジですか？はい。それ、なんかイベント関係でとか。あ、イベント関係だった気がしますね。あー、なるほど。それ、多分一緒のイベントです、ね。マジですか？なんですか、このノリは。いや、でもあれですよね。なんだかんだ今年初めてメガルさんと直接会いましたよね。確かに。確かにそれはそうですね。で、海鮮丼を食べに行ったっていう。食べ行きましたね。俺最後まで食べきれなかったんだよな。お腹すぐいっぱいになってましたね。そうだ、懐かしい。まあ日本から出たことはないですね。東京に行ったぐらいが今年でかい移動だったかなと思います。まあでもなんか頻繁に会いましたよね、今年なんだかんだ会いましたね。なんかもう2ヶ月に1回メガルさん見てた気する。確かに。っていう感じですよね。はい。いや、ありがとうございます。あさりの味噌汁さん。おー、美味しそう。美味しそう。あ、お腹すいた。次行きましょう。はい。もう今回第1回なんでね、どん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 、はい、まあ多いですからね。多いです本当に。真っ先に思い浮かんだのは、アウンの2人組をきっかけにツイッターで知り合った方々とのやり取りがとても楽しかったです。そして今もこれからもです。これいいですね。これいいですね。あれですよね、つまり、まあ、きっかけはどうにしろ、ネットに入っていろんな人と知り合ったっていうことですもんね。そうですね。いや、これはもう、まあ、僕たちもう気持ちわかりますよね。このネットで、ネットからですからね。ですよね。これは、はい、そうですよね。まあネットは怖いって言いますけど、まあ楽しいところもあるぞと。そうですよね。いうところもまあ分かってほしいところですね。いや、それがこの文章に表れてる。お、素晴らしい。なんか恥ずかしくなって今。みおさんかな。ありがとうございました、はい、ありがとうございます。これからも仲良くしてください。はい、次。あ、これ大事じゃないですかね。町会議でメガルさんにサインと名刺もらったこと。おお、自分宛てに来てますね。アミーさんかな。はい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 。これはまあ僕も今年はリスナーさんの前に出たことが一回あったので、TGS ですかね。 TGS ですね。 TGS ですね。
まあ、あれは盛り上がりましたね。ですよね。東京ゲームショー。多分、今年一番大きかったイベントじゃないかなと、僕的にも。もう、ラブさんの目線泳いでましたからね、もう完全に。ちょっとそんなとこ見ないでください。そんなこと言って、あれですからね、俺、メガルさんと回りたかったのに、全く連絡通じずに。そうなんですよ。自分あの他のブース見てて、あの気がついたらあの連絡がすごいラブさんから来てて、あの一応、はい、県外っていうことで嘘はついたんですけど、絶対気づいてなかったじゃないですか。いや見て回りたかったんですよ。いや申し訳ないですね。いやまあでもこれは本当に町会議にしろ東京ゲームショーにしろ、今年はリスナーさんといろいろね会える機会あったんじゃないかなと。これは本当にいい経験をさせてもらったかなと、こちらも来年はもっと大きいものがおおあるのかな。あるのかなですか。 あんまりなんか言っちゃダメですね、この辺は。そうですね。次行きましょう。はい。あ、真っ暗な部屋の中のゲーム、目悪くしますよ。リンカさんかな。ダメだよ、真っ暗な中は。まあ言ったもんじゃないんですけどね。あ、真っ暗なんですか？そうですね。基本的にゲームするときは、結構暗い環境でやってるっちゃやってますね。ダメですよ。そういうラブさんは？あ、暗いです。さあ、次行きましょう、はい。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。今年友達がいっぱい増えたので、毎日が楽しいです。チロルさん。俺もね、増えたと思いますよ、今年。お。じゃあちょっと上げてもらっていいですか、その友達の名前を。ともさんでしょ。はい。シュリさんでしょ。はい。豆腐さんでしょ。はいはい。ネットの方しか上がらないんですけど大丈夫ですか。まあこれ以上聞くのはやめておきましょう、うんうん、いやでもだいぶなんか、いやでもそれでも楽しいことですからね、うん、友達ですから。はい。もうだって友達ってあの思えちゃいますもん。まあそうですよね。なんかそこはもうネットとか現実とか関係ないですから。そうです。もうなんかもう今年本当にいろんな人と関わらせてもらって、もう友達感覚って感じですね。なるほど。で今あの挙げてもらった候補の中にまあ自分はい、まあいなかったまあそういうことですよね。はい、ありがとうございます。違うあれですよ、あのメガロさんとはもう出会った頃から友達っていうね。あーなるほど。今撮ってるのが冬なのか分かんないですけど、ちょっとゾワッとなんでなんで俺いいこと言ってるのに俺いいこと言ってるのに。いやありがとうございます本当、はい、友達ですよメガロさん。メガロさん友達ですよ。友達ですよ。あ、友達ですか。まあまあ、これからも、まあ、よろしくお願いします。はい。はい。次行きましょう。はい。ちょっといいですか？はい。初めて参加した夏祭り。ああ、俺行ってないからな。それスルーした。そのコメント。ちょっとミスピックでしたかね、これは。タンタンさんですね。はい。いやだって、はい、な、え、行きました今年。いや今年は行ってないですね。ただ、はい、初めて参加したなので、やっぱり幼少期にはあったんじゃないかなっていう、その参加したりとか。あまりピンときてないみたいな。いやあまり祭りってだってまあいいですよ祭りは。はい。え、祭りとかすごい楽しむ系ですか？祭りはまあ楽しみますね。あ、ちょっとこれ聞きたいんですけど、祭りで唐揚げって買います？はい、え、唐揚げ？やっぱ買わないんだ。唐揚げまずあります？ありますよ。え？うわ、これ本当に誰に言っても唐揚げえってなるんですよ。それ多分特定されますよ場所。違う、どこの祭りも唐揚げ売ってますから。お、本当ですか？絶対ないですって。いや唐揚げ食べますよ絶対、買いますもん。ええー。夏祭りイコール唐揚げですから。夏祭りイコール焼きそばとか、なんかそういうのじゃないですか。いや焼きそば邪道です。
じゃあどうじゃあ次行きましょう。コメントありがとうございます。ありがとうございます。あのミウシさんのコメントをちょっとあの読んでください、ね、皆さん。何ですか。下校の時に信号待ちしてたら後ろを通った小学生がインゲインゲンないってことですよね。これあれでしょ、学校へ行こうのネタでしょ。あーそうか、そうですよ。なんか今年再放送じゃないし2015年版みたいなのありましたもん。ありましたありました、見ましたよそれで。それのことでしょ多分これ。いやーそれはちょっと笑う。すごい、それを小学生が見てたんだ。確かに。いやーどんどんあれですね、子供に伝わっていくんですね、こうやって大人から声。縁がない。一瞬何のことかなって思ったら、それ今ラムさんが言っても電流走ったもん。いやーありがとうございます。ありがとうございます。ミウシさんですね。はい。次行きましょう。いや何もないですよ。うるさい龍馬さんから、はい、いただきました。画像付きで。はいはいはい。ラブさんのマイクラ動画を彼女と一緒に見て面白くてマイクラ PE を2人で始めたことです。まあ彼らはクリスマスを機に別れていることでしょう。さあ次行きましょう。なんてこと。いやまあまあいいことですよね。まあいいことですよ。こうやって。あのお幸せに。お幸せ。そうですね、これはまあ素直にお幸せにっていう感じです、はい、まあでもラブさんが自らピックしたのは結構奥深いものがありましたね。次行きましょう。はい、ルイさん20歳になったので、高校の同級生と飲んだり会社の先輩と飲んだりと、お酒の席にたくさん参加できたので嬉しさと楽しさがありました。ということはもうお酒には強そうですね。大丈夫そうですね。いやー気をつけてください。まあ飲んでも飲まれるなと。そうですそうですそうです、ある名言ですからね。メガルさん強いんでしたっけ。まあなかなかに強いんじゃないかなとは思うんですけど、はい、個人的に飲むことがあまりないんでそんな分かってないっていう感じですかね。 お酒な今度やりますか。いや俺はもうほろ酔いでガチ酔いなんだよ。いいですねそれ、ほろ酔いでガチ酔い。あのダメなんですよ。なるほど。 お酒もう控えてますからね、全く飲まないです。今年多分飲ん、まあそういう席の乾杯の時だけぐらい。なるほど。っていうぐらいですね。あまあ1回ぐらいちょっと見てみたいですけどね、その酔った。なんかどっか あのラジオの回でそういう回作りますか。あいいですね。もうやりましょう。飲みながらそういうね、飲み配信。そうですよ。ちょっと大人向けの感じ。そうです。あのお便りの募集のタイトルもちょっとなんていうんですか、あの20歳以上の方に募集かける感じで。ああなるほど。じゃあそう企画ができた一個。それまたどっかでしましょう。楽しそうだなぁラブさん。いやもう多分やばいですよ。いやまあまあそれはまた今後ということで。はい、ルイさんコメントありがとうございました。ありがとうございます。あペンネームユンユンさん。はい、免許を取って初めて車に乗ったことです。楽しさと同時に車が乗れるぐらい大人になっちゃったんだなと実感した1年でした。これちょっと言っていいですか。はい、僕も、今年で21なんですよ。あそうメガさん僕今年21なんですよ。ああおめでとうございます。いやありがとうございます。ちょっと何ですかね。21になって、はい、だいぶなんか本当にあ大人になったんだなっていうのを今年俺思いました。そうですね、それこそ、はい、
成人迎えて、知り合いが車に乗って迎えに来た時とか、はい、自分もすごい覚えてるんですけど、なんかみんなが成長していくなっていう。あ、僕そんな迎えに来てくれる友達いないんで、ちょっとその話 やめてなんか今日は拾っちゃいけない話題が多いみたいですね今後もそうですからね、そういう話題はスルーですから。大丈夫ですよ、今後自分がラブさんを迎えに行きますから。おお、馬でというね。あ、はい、馬でとか言って今のはちょっと予想外でしたね。あ、予想外をいく、それが今年2015年でした。さあ次行きましょういや、まあじゃあ今回のお便りはね、この辺にしますか。はい、そうですね、まあかなりの数もらってるんですけど、やっぱり拾いきれないっていうのは、はい、まあちょっとご了承の上で。そうですね、たくさんお便りありがとうございました、はい、ありがとうございました。次回のお便りは何募集します、はい、何、まあ年の始まり、あ、はい、2016年、はい、やりたいことですよ、目標決まりました。じゃあ、次回のお便りは2016年やりたいこと目標、はい、こちらを今表示されているメールアドレスか、この動画概要欄に貼ってあるメールアドレスのところから、メールをね、皆さん送っていただけたらなと思います。ツイッターでの募集は今回まで。あ、今回のみです、ツイッターはのみですね。そうですね、次回からはもうメールの方で、はい、読まさせていただきますので、よろしくお願いします。お願いします。いいテーマですね。そうですね、やっぱり始まりは目標を決めないと。じゃあちょっと、まあこの雑談部分最後の締めくくりとして、はい、今年どうでしたか楽しかったあ、まあまあ それに限りますよねまあ仕方ないじゃないですか、楽しかったから、まあ、もうそれでいいんですよ。あ、じゃあちょっと僕2016年の僕たちのことをちょっと喋りますね。はい、FPS を極める。おー、ちょっと待ってくださいね。はいはいはい、僕たちのことですか。あ、僕たちですよ。僕たちはあうんの二人組まあ巻き込まれた形ですかね、はい、いや、もうたくさんねやらなければ。まあでもすごい楽しみにはしてますよ。さあそんな中で今回、はい、まあ、このアウンラジオゲームと並行してやっていくということで、はい、まあ、基本スチームのゲームをね、僕とメガルさんでこういうゲームあるよみたいな紹介だったり、僕たちが本当やりたいけどシリーズにはできなくて単発で投稿しちゃえっていうのをこのラジオに持ってくる感じになります。はい、で、FPS 極めるということで、今回やったゲームはレインボーシックスシージというゲームを、はい、そうですね、動画というか日にちで言えば今撮ってる手前で、はい、ちょうど撮り終わった感じの作品なんですけど、す、ね、はい、まあリアルですね。もうリアル思考の、なんていうんですかね、FPS ゲームということで、多分それ動画上でも言ってますよね。言ってます、ゲームの方でも何度も言ってます、何度も言ってますまあでもまさにその通りのゲームですからね。ですね、はい、ではでは、まあそちらも、この動画の 後編にありますので、そちらも楽しんでもらえればなと思います。はい、はい、楽しんでください。ではもう第1回この辺でいいんじゃないですか。そうですね、ということで、なんか締めくくりの挨拶欲しいですよね。それも募集しましょう。ああ、毎回変えていきます、その募集してこういう終わり方を今回みたいな。終わり、あ、それいいですね。毎回いろんな終わり方をちょっと、それもあのミニコーナーとして、それもやりましょう。じゃあやりたいことばっかりだな、ほんとそれではお便りお待ちしております。はい、楽しみにしてます。じゃあ今回は僕が終わらせますね、綺麗に。あ、わかりました。あ、イロハスをね、はい、俺最近めっちゃハマってて、はい、美味しいですよね何ですかその話題あの、美味しいですよね。美味しいですね。いやー
では次回でお会いしましょう。バイバイ。なにこれ。ということでメカルさん。はい、まあ練習終了したということで、はい、今回は まだメガルさんもね始められたばかりということで、そうですね、まだ30分ぐらいですからね。ですよね。なんで、はい、一番難しいモード、テロハントのリアルやっていきましょう。始めたばっかなのでリアルやっていきましょう。リアルです。おかしくないですか。もうリアルは本当にリアルなので気をつけてください。わかりました。さあ、おお、もう強そう強そう。さあ、人質を探せ。今回は敵全滅ではなく、はい、人質を回収すれば僕たちの勝利です。ああ、それはその場に行ったら勝ちなんですか、それともまた帰ってくるんですか。帰ってこなきゃダメです。うわー、やばいな。行きましょう。はい。で、あとキーボードの6でラジコンを投げれて、はい、そのラジコンで人質の場所を最初に探すっていうのが、あ、こういう場合役に立ちますね。なるほど。ちょっとやってみてください。数字の 6を6。ほい。おお、これで、すごい、キーボードの X 長押しで敵をマーキングできます。こんな感じで。おお、ほんとだ。で、なんでこの感じで人質をとりあえず見つけなきゃダメですね。まずは中に入らないとね。そうですね。で、あと敵にラジコン壊されたらおしまいなので。地下かなあ。あー、壊された。壊される瞬間が見えた。やばい。あと残り時間12分ですからね。うわー、ほんとだ。そういう人質探しにはちょっとメガルさんかかってますよ。どこだどこだ。ちょっと僕先に地下を、じゃあ行きます。はい。すごいドキドキする。あの、リアルなんで敵顔を狙ってきますので。クリアです。リアルだ。あ、びっくりした、人形か。あ、そうです。このマップであの人形だらけなんで。結構2階にも2人ぐらいいますよね。2人3人いましたね。おっと。来ます。まあ、って言ったら来ると思うんですか。それが普通なんですよね。3人います。いった。気をつけてください、もう顔狙ってくるんで。うわ、倒せない。もう顔だけ出すっていう感じが一番です。やばい、死ぬ。あれ、どこ行った。 OK です。今2人やりましたね。ですね。もう1人いるんですか。多分なんですけど、ちょっとまあ僕の能力で開けますね。ここが怪しい。オッケー。あー、死ぬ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 。ここですか。おっと、そっちの奥。あ、オッケー。はぁ、行きますよ。オッケーです。いないですよ。いないですね。でもこの階は、これ2階いないですね。じゃあ地下なのかな。あ、1階で俺見てない部屋ある。おっと、じゃあそこですかね。1階は自分ももうスルーして下行っちゃったんで。おっ、なんだ、なんか、はいはい、グレネードの赤いマークが。あ、多分ボマーの死体から発せられてるマークですね。それはバグですね。なるほど。そこもなんかすごい厄介なバグなんですけど。怖いな。そうなんですよ。わー、いる。そこです。このクズがって言われてる。
痛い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 。やばい、頭狙えない。ナイスです、ナイスです。あ、来てる。うわ、ガッすごいね、寄ってくるな。いやすごい、どういう角度で撃ってんの。そうなんですよ、プロ兵士なんですよ。まあこういうゲームです。もう僕が本当もう発売してからずっとやり込んでる。いやでもこの緊張感初めて味わいましたね。これオンラインだともっとすごいですからね。いやー5人ですもんね。そうです、5対5で1回死んだらもう死亡なんで、うわで戦犯決定なんで、もう本当にこのゲームは俺多分 FPS の中で本当レインボーシックスっていう作品をもう本当やり込んでるので。やばいな、リアルをやり込んでる。そうですよ、リアル思考かっこいい。決まった、よし、じゃあ、ゲーム部分はこの辺で終わりたいと思います。はい、次回はもうちょっと可愛いゲームしましょう。じゃあ次回のラジオでは。それはもう決まってるんですか？決まってないですよ。探しましょう。探しましょう、ということで、うわ、締め方がわからないな。おお、なんでもいいんじゃないですか。What? OK です、OK です。